はい、どうも、Bレジェンド鍵谷でございます。ですね、まあ、最近ね、一番最近出たの何だったかな、まあ、いろいろ出てるか、よく考えたら。WPC は、この間ね、夏にスイカ出しましたけれども、あと、まあ、カレーもね、マッチョカレーも出ましたし、あと何ありましたっけ、蜂蜜レモンか。で、まあまあ、ポロポロっとね、いくつか出て、今年に入ってからも、まあ、多分5、6種類ぐらい出てると思うんですけれども、まあ、Bレジェンドね、ほんといろんなものが出るわけですけれども、まあ今回、もうだいぶ涼しくなってまいりました。いよいよね、秋本番をこれから迎えるということで、でね、出ますよ、また新しいのが。で、何が出るかというとですね、いや、まだ言えませんよ、これはね。これちょっと皆さん一緒に楽しんでみましょうよ。まあ、秋のね、秋ですよ。ね、でね、何が出るかっつって、実はね、もう物があるんですよ。で、こういう感じで、ペーンとこう、出てるんですよ、これが。ね、これ、新製品。新製品じゃない、秋限定。でね、秋限定でね、こう、くるっと回すと、ここにね、秋限定って書いてある、あ、ここにも書いてあった。書いてあるんですけど、さあ、これどうすんの、なんか、名前、あ、何味か当てましょう、みたいな感じにしようか。もうズバリこれにしよう。味の種類何かをまず当ててください。味の種類、例えばこの間であれば、夏だったらスイカですよね。スイカで、もう一つはフレーバー名をドンピシャピタリ賞で当ててください。ドンピシャピタリ賞、例えばスイカであれば B レジェンドのスイカ、あ、そういや種も入ってたねバージョンでしたよね。これはちょっとね、もう絶対当たらないと思うんですよ。バージョンなんて誰もね、思いつかない。種が入ってたねなんてのを多分思いつかないと思うんですけど、今回はね、当たる人が出るかもしれない。ひょっとすると。これずっと僕にぼかしかかってますよね。ちょっとこっちずらそうか。はい。今回はね、ひょっとしたら当たる人が一人ぐらいいてもいいのかなと思うけど、ちょっとね、当たらない可能性も高い。だけど、当たった人には、ここにコメントください。ここにコメントもらって、フレーバーの味の種類が当たった人には、味当たった人3名様、大人の事情枠でいきますからコメント残してください。でね、フレーバーの名前まで正確に当たった人は、漏れなく、多分ね、0か1人ぐらいだと思うから、漏れなく、まずこれ1個差し上げますよ。あと、何しよっかな。ね、ドカーンと、5キロいきますか。おい、マジかよって顔、後ろでスタッフしてますけど、チョコのね、チョコの5キロの1袋プラス、これで6キロ差し上げますよ。え、ダメ？もう言っちゃったからね。はい。ということで、この、おー、危ねえ、今言うとこだった。名前言うとこだった、やべえ。で、味が、ね、何の味かって分かった人で、大人の事情枠で、抽選3名様に、こいつをね、差し上げます。で、フレーバー名までドンピシャで当たった人には漏れなく、まあ多分ね10人とか当たることは絶対ないと思うから、もしもう万が一3人とか4人とか当たったらもうあげますよ。激うまチョコの5キロ1袋プラスこの新しいというかこの5000袋限定の、フレーバーでいきます。22日の夜7時に発表するので、これのコメントの締め切りは22日の夕方6時までにしましょうか。夕方6時までにしますね。18時ね。だから22日の6時で締め切りますから、それまで皆さんどしどしご応募ください。ということで、また皆さんお会いしましょう。さよなら。応募待ってます。